膝蓋骨脱臼。プードルは膝蓋骨脱臼のリスクが高いです。これは膝のお皿が正常な位置から外れる状態で痛みや歩行困難を引き起こします。高いところからの飛び降りや激しい運動は避けるべきです。気管虚脱。小型犬に多く見られるこの病気は気管が潰れて呼吸が困難になる状態です。特に興奮時や運動時に症状が現れやすく、重症化すると呼吸困難を引き起こします。定期的な診察と適切なケアが必要です。12、進行性網膜萎縮症。プラ。この遺伝性の目の病気は網膜の機能が徐々に失われ、最終的に失明することがあります。早期発見のためには定期的な眼科検診が重要です。若年性白内障。プードルは若い年齢で白内障を発症することがあります。これは目のレンズが白く濁り、視力低下を引き起こします。手術で治療が可能ですが、早期の診断が重要です。転換。プードルは転換を発症しやすい犬種です。発作が起こると全身の痙攣や意識喪失が見られます。抗転換薬を用いた治療が必要となることがあります。